続いてはリオ、リク、アヤカの3人。向かった先はリクが沖縄でどうしても行きたいと言っていた今ドハマり中のあれを食べに。やってきたのは、かわいい、すごい、かわいい、うわ、見て、入れるの、入れますかね、入れますか、めっちゃいい匂い、お邪魔します。今若者に大人気のタコライスカフェキジムナー。沖縄のソウルフード、通常のタコライスはもちろん、ふわっとろの卵で包んだオムタコが大人気。アボカドやチーズなど様々なトッピングも楽しめ、新たな定番 B 級グルメなんです。うまそうだ、食べたくってしょうがなかったリクが選んだのは4種のチーズがたっぷり乗ったオムタコ。4種のチーズってだけあって、もうチーズ、でもこれもこれも全部チーズ、で中の黄色いのはオムタコライス、うん、うわ、ちょっと大きくいくね、リク、どうぞ、いってらっしゃい、食べちゃっていいですか、どうぞ、いってください。やばいよ、みんな多分感動するよ、本当に、うん、いただきます。あ、やばい、タコライスやばいわ、やばいやろ、やばいやろ、これ照り焼きソース優勝です。めちゃくちゃ美味しい、美味しい、卵ふわふわとろっとろ、めっちゃ美味しい、美味しい、めっちゃ軽い、軽いからペロリ、やばい、タコライスマジで美味しい、我慢してよかった、沖縄来る前に、うんうん、タコ気になってないから急に、そうですよ、食べてたけど、はい、デリバリーしたかったんですけど、うん、我慢しました。あ、よかった。この沖縄で食べたのが、そのオムライスが乗ってるやつを初めて私も食べたんですけど、はい、本当に美味しくて、結構みんなにおすすめしたいぐらい、その卵がめっちゃ美味しかったんですよ、その卵とタコライスの相性がもう抜群で、初めて食べたんですけど、めちゃくちゃ種類あったよね、あの、そうなんですよ、テリヤキの4種のチーズも、あとなんかもう一個気になってたのが、ベーコンとモッツァレラのやつが食べたかったんですけど、一人一個やと思って、アピールが足りなかったです、私たちの。